まだいるといいけど。嘘でしょ。ねえ、まだいるの？入ってくるな。私、ごめん。あの子は？腕動かすよ。おいで。どこに連れてくの？いいから。どうする気？死なずに済むかも。キット全部持ってきて。あれだ、平気だから弓を出せ。この弓だ、アリス、殺せ。早く弓を下ろして。なんだよこいつ。アリス、レブを下ろして、お願い。その子たちは命の恩人、手当てしてくれない？この子はヤーラ。どうしたの？ハンマーで。私じゃない。寝かせて。これはどう？やら、ダメ。消毒してはめ直そう。骨が砕けてる。コンパートメント症候群。それどういうこと？切断しなきゃダメってこと。やらは兵士なんだ。腕を切るなんてダメだよ。残せば壊死してしまうの。何でもいいから痛みを止めて、お願い。何がいるの？理想を言えばノコギリ、縫合紙、監視に抗生物質。でもそんなものここにはない。ナイフはある。火もな。切って焼けばいい。それじゃ感染症で死ぬ。リスト書いて、病院に行って必要なものを。丸一日かかる。それでもいい。アビー、あなたがよくてもこの子が持たないの。2時間で病院に行けるとしたら、ウルフの病院でしょ。西にあるやつ。2時間？橋を作ったんだ、高いとこにね。そうやって洪水とお前らから身を守ってる。2時間なら間に合う？ええ、多分ね。リストちょうだい。
待てよ、お前正気か。スカーが使ってる橋だぞ。少人数でしか使わないんだ。少数なら平気。バカはよせ。行こう。お導きをお守りください。アビ、アビ、おい。何？お前、それ俺の鍵。ごめん。な、ちゃんと話そう。何を？なんでこんなこと。さっきいきなり来たんだよ。ああそう。昨夜のことは気づかれてない。別に。そんなことどうでもいい。よくないだろ。開けて。後悔するなよ。